自然あふれる場所でお座りして釣りたいんだ。ちょそれ戻っちゃうかもしれないかな。あ、くしゃみ出そうじゃない。いい写真撮れるよ、おいでよ。おちゃん。おちゃん、おちゃん、チューブ。ポンちゃん。ポンちゃん。パンちゃん。おやちゅう。バンちゃん。ポンちゃん。よし、行こう。よし、行こう。どこで動画あげようか。時短やってるもんな。え？うん、お風呂の王様さ。ああ。終わった、あの、バーチャルのやつ終わったら行こうかなって思ったけど。現在の時刻は16時8分。すげえ。8より早いって言うと。すげえ早い。もうちょっとさ、横見て。楽しいよね。ここでしょう、噂の道が。ここからはボブまたワッショイだな。さすがに、うん。ありがとう。まあ、ね、プチだけどね、今日は。うん、まあ、また次の時に。うん。今日はマックスじゃないんで。次の時にマックスで行けばいいじゃん。うん、でもここ一気に人来なくなるよね。うん、まあ、ここじゃなくてもこの道自体が。うん。隣の道に。人いないと思って気にするとさ、意外と人来るみたいな。うん。誰もいないねなって思ったらいたし。まあね。理想なことも。あ、そっち？そっち？え、なんだと思ったの？うん。クワガタ君。あっちいな、しかしな。しかしあのファンモーターの爆発怖えな。バン！今日は楽しい登山の日。ああ楽しい。まあ、外の暑さとさ、うん、いや充電式だからさ、使ってるうちに電池パック熱くなる。うん。まあ、その相乗効果でそれは熱持って爆発もするよ。まあ。で年々熱くなってるし。いや。ばあちゃん終わったらちょっとあそこ行こうかな。どこ？セブン。アップロしに行こうかな。歩いてね。車は動かさないよ。うん、夜はちょっと結構やばくなるみたいな。本読んでよ。
そうそう。で、あそこで教科書とか読んでよ、いろいろテキスト本、はあ、ん本読んでよ、アップロード中に。キノコがあるよ、なんかのうんこもあるよ。なんだこのうんこ、え、何、うんこじゃない、なんか今動いた、ここの土、蜂の可能性あるからやめた方がいい。わかんねえ、タヌキとか。あ、ほんと？なんか今ピクって動いた。なんだろう、怖っ。でも蜂の可能性あるかも。それかモグラだったりし、知らねえか。うん、何が痛い？あ、はいはいはい。結構見えないこれ、下が草ぼうぼうだから。さあ、左側なんか道あったよね、うん、あれよくわからん、あっちの方に行っちゃうんじゃね。左側の道ってどこに繋がってんだろう。これ小仏城山のあれか、あれもしかして、あー、でも違うか。あのこっちから登っ、影信山からのさ、小仏城山の山頂にさ、うん、なんか行き止まりだったじゃん。あったね。あそこと繋がってんのかなって一瞬思ったけど、まあ、ただちょっとあそこも、うん、公式じゃないからやめとく。公式なね、行き止まりじゃない、行き止まりっていうか、まだ通行止めになってるから。よし、ここまでぐらいだともうちょっとだな。ああ、疲れてきた。
MIT。 ね、ここやっぱり来てよかったよ。すげえ涼しい。誰もいねえしな。ほぼほぼ遭遇しないしね、ここ人と遭遇しないしね。うん、まあ、めったに遭遇しない気がする、ここね。でも俺すげえ好きこの道、うん、あー幸せ。いてててね、うん、トレランもあんまりここの道好きじゃ ないでしょ。そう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 、うん、このマニアックなね、このちょっとマニアックなね。さあ噂の下山来ましたよ。そう、急勾配待ってるね。第一関門の急勾配。そうそう、実はごもっともですよ。こんなに山に似てられる。これアバナーズってこれカエルの卵だっけ、忘れちゃった。アブか、アブだ、アブか、ハチではないでしょ。ハチはないと思うけど、アブってなんかあんなのなかったっけ。そうだよね、ところどころあるなんか泡の卵が。頑張れアブさん。ここがすげえ、いててて気になる。ここの左側ね、なんかこっから来てる人多かったもんね。あ、じゃあ道じゃねえのか、これこれ、こっから来てる人。いたっけ。うん、前こっから誰か来てたよ多分。この道ね、あそこだと思うんだよね、あの小仏城山のあの回り道、マニアック回り道。今通行止めですって書いてあるあったところね。あそこに繋がってる感じがするんだけどね。でちょっと今日はこっちじゃなくてこっち行ってみます。ここね。そう、どっかこれすげえな。ここのくぼみどっちに向いてもすごいよあ、書いてあるね、城山林道って、この道はここに書いてありますね。ありがたいですね。うん、本当にありがたい道ですね。これどう抜けるのかちょっと楽しみ。いいよね、こういう道のなんかマニアックというか、つなげるのが。アブさんの卵たくさんあるな。めっちゃアブさんの卵あるね。アブさんの卵がある。あ、もうこっからこうやって繋がってんだちょっと面白い。なにこれ、ペコって感じで繋がってんだこれ。へえ。すげえ面白い。ほー、
ごめん、全然見てなかった。もう知らねえ。もうスルーします、そういうの。こうやって繋がってんだ。おいしょ。こんなちょっとした登山でした。面白いね。こっからじゃあ登れるんだ、逆に言うと。ほんのちょっとの距離だ